はい、ガンモ体験水よろしくお願いします。はい、今回なんですけども、僕の YouTube を見てくれている方の大体の年齢層ですね、年齢層が25歳から34歳くらいなんですけれども、まあ、大体その方々って、まあ、当然ね、お仕事をされている方がほとんどだと思うんですけれども、まあ、僕自身はね、介護従事者なので、当然足も使うし、まあ、膝の曲げ伸ばしとかもね、異常の時とかも使うんですけれども、やっぱりそういった時にね、こう、なんだろうな、思うように力が入らなくて、体のあちこちをね、痛めてしまうっていうこともあると思うんですよね。僕であれば、その半月板を故障してしまったりだとか、あとはそのぎっくり腰をね、やってしまう方っていうのは中には多数いると思うんですけれども、そういった中でね、とある企業さんからですね、こういった商品があるので紹介をしてくださいということで、その商品を、いただきましたので、今回はそちらの方をご紹介したいと思います。はい、でその商品っていうのがこちらになりますね。まだ箱の状態なんですけれども、テンシャルという会社の方からちょっと商品をいただきました。はい、で中身はというと、靴の中敷きになります。まあ、早速ね、中身の方を開けていきたいと思います。はいはいはい、中開くと、とりあえずこういった袋に入ってんだね、袋に入っていて、で中敷きが入ってます。あ、なんかね、結構しっかりした感じですね。はい、こちらです。はい、こんな感じですね。うん、なんか見た目は普通の中敷きになってるんですけれども、商品自体はね、結構なんつったらいいのかな、かなりいい素材を使っているらしいんですよね。まあ、どういう効果があるのかとかっていうのはね、画像と、あとナレーションでね、ちょっと説明させていただきたいと思います。で、今そのナレーションを流しておきますので、先にそちらをご覧ください。テンシャルという会社は2018年に誕生したスポーツテクノロジーとクリエイティブのブランドです。自分の可能性、ポテンシャルを信じ、一歩前に踏み出せる人を増やしていくことで、世界をもっと輝かせたいというミッションを持ち運営している会社です。国との連携とし、スポーツインライフ、東京都スポーツ推進企業、スポーツエールカンパニーなどに認定されています。そういった中、このテンシャルインソールという商品は特許技術 BMZ キボイドバランス理論を搭載、足裏外側の立方骨を支えることで相反する運動性と安定性の両立を実現、また一般的なインソールでは一部にしか使われない高クッション素材ポロンを全面に使用することで柔軟性も獲得、着地時の衝撃から足を守ります。さらにテンシャルインソールを着用することで測定のコンディションが整い、体全体の骨格バランスが改善します。腰痛や肩こりの原因の一つとされている浮き指が回避され、姿勢が美しく、そのため疲れにくく、肩こりや腰痛の改善促進につながります。また使用すればするほど足指が使いやすくなり、足の筋力回復が見込めます。健康な体は足元から日々作られていきます。まさにこのテンシャルインソールは私たちのような介護職にぴったりなインソールではないでしょうか。ではこれから実験を行っていきます。はい、というところで、ナレーションとかっていうか、まあ、解説動画をね、見ていただいたと思うんですけれども、そのテンシャルという会社の方からこういう実験をしてみてくださいという、まあ、ものがねあったので、まあ、僕と奥さんとね、2人で検証していきたいと思いますので、そちらもご覧ください。はい、というところでね、テンシャルっていう会社の方から、まあ、実験の方してみてくださいと言われていた内容をちょっとやっていきます。っていうのは、まあ、普段履いている靴の中敷きの上に立って、これこうかな、僕が拳を重ねた状態でで押してもらって、体が動くかどうかっていう実験になります。今は普通の中敷きでやって実験してみて、2回目はこの今回のテンシャルのインソールの上に立って実験をするっていう感じになりますんで、まず1回目です。普段の靴の中敷きでの実験をやっていきます。はい、じゃあやりますね。はい、乗りました。はい、重ねたんで、奥さんにねちょっと押してもらいたいと思います。思いっきりでしょ。思いっきりでいいはず。ここにね、カット、今のカット。はい、せーの。はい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 、オッケーオッケーオッケー。でもこれが普段の中敷きを使っての実験になりますね。はい、じゃあ次はもらった、その次はテンシャルのこのインソールですねを使ってやっていきます。乗った感じはなんかもう違う、なんだろう、なんかね、足全体が支えられてる感じ。はい、お願いします。はい、せーの。はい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 、はい、もう一回もう一回もう一回、はいはいはい、せーの。あ、でもさっきよりは全然違うんじゃない。はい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 、はい、じゃあ次はテンシャル
のインソールを使ってですね。ああはいはいはい、わかる。かかとの方にすごい厚みあってフィットしてる。はい、前、はい、はい、せーの。おおおお、どう？さっきよりは支えれたよ。ああ、やっぱそうなんだ。はい、っていうところで今こちらのね、テンシャルのインソールの実験をしてみたんですけれども、確かにね、こう普通の中敷きとこちらのインソールを使ってだと体を支える土台が違うっつうか、なんかでもそんな感じ、簡単に言ってしまえば。まあ家を建てるにしても基礎がしっかりしてないと揺れるし支えられないしっていうところで、だからこのテンシャルのインソールっていうものに関しては、まあ家を建てるうちでの基礎部分になるのかなっていうイメージをしてもらえればいいと思います。で、一応このインソールに関してはサイズとかもあるんですけれども、僕が今回使用しているインソールが25センチになります。23.5、24、24.5 っていう形で、今ここの真上が25センチっていう形になってます。で、一応その、まあ、インソールのサイズであったりだとか、ちょっと気になる方はテンシャルのホームページに飛んで調べてみていただけたらなと思います。で、実際に僕がこれを仕事で1週間履いてみて、で、そちらのね、使用してみたっていう感想もね踏まえてやっていきたいと思いますので、ぜひ最後まで見ていただけたらと思います。はい、ということでテンシャルインソールを使って、約1週間ですね、1週間以上かな、正確に言えば。で、今動画を回しております。で、実際はい、現物忘れたんでね、まあ、ちょっと画像の方でね、テンシャルインソールを出しておきますけれども、はい、で、実際使い勝手はどうなのかというところなんですけれども、企業さんに言われたからこう言ってくださいとか全くそんなんじゃないんですけれども、まず使ってみて、僕半月板を損傷してると、まあ、数年前、4、5年くらい前かなに言われてるんですけれども、で、それが右膝だったので、ほんとここ1、2ヶ月はね、左膝がね痛い状態で、で、痛いところも全く同じ、まあ左右対称みたいな感じで痛かったんですけれども、その左膝の痛みがマジでなくなりました。はい、これ冗談とかじゃなくて本当になくなりました。なんだろうね、その歩いてる感じとか利用者さんをね抱えたりとか、こう体重をかけたりするとね、やっぱり痛かったりするんですよね、膝自体は。でも、そういう時でもね、本当になんかこう足全体でこう力が入ってる感じなのかな、うん、で、なんかこうね、痛みも全然なくって、本当に痛くないって素晴らしいねっていう感じでね、仕事をさせていただいております。うん、あとはね、今使ってる靴にテンシャルインソールが入ってるんですけれども、実際それを外した時とつけてる状態の時、やっぱ感覚違うのかなと思ってね、職場で一回外してみたんですよね。で、その時はなんかね全然違うんだよ、やっぱり。で、今までこの靴で本当に仕事してたのみたいな感じで、その足へのフィット感とかも全然違って、まあ現にフィットしすぎているからこそ今日忘れてきちゃったんだけれども、本当に痛みもないし、順調に仕事をねさせていただいております。うん、特許技術も取ってあるし、で、そのね、そのテンシャルっていう会社のスタッフさん自体、やっぱり元アスリートとかっていう方々がね、まあ、関連して、インソールを作成されているっていうところで、やっぱり実績というかね、アスリートの方が実際に関わるとなると、やっぱり全然違うのかなっていう印象を受けるんで、うん。本当にね、冗談抜きでいい商品だと思います、これ。うん、マジで。で、ね、まあ、そのテンシャルインソールについては、この動画の概要欄に、ホームページのリンクが貼ってありますので、ぜひそちらをね、確認していただければと思います。はい、っていうところで今回はこんな感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。